サルどうも。すっかりと春キャベツが美味しい時期になってきてますね。というか春キャベツの美味しい時期真っ只中といった感じなんですけど、今回はこれを使ってキャベツのローストソースペペロンチーノ風なるものを作っていきます。だいたい毎年やってると言ってもね過言ではないんですけど、これのいいところはですね、これ食べてるうちは太らないんじゃないかと思ってるんですよね。なんて言ったってキャベツと基本的に使うのはあとニンニクと唐辛子になるわけで、ペペロンチーノ風といってもねソースの役割でそういった名前にしてるだけなんで、パスタを使うこともないですしね。というわけでキャベツをたらふく美味しく食べれて満足感も高いと。そして職業柄比較的食べることが多いこのね僕が学生時代から体型をキープできてるのもこのキャベツ料理のおかげに他ならない気がしましてね。にわかには信じがたいと思いますでしょう。これ僕もなんです。はい。この料理は基本的には簡単だと思うんですけど、最後ポイントとしてはソース作りぐらいですかね。そのためにニンニクは細かくみじん切りにしておきます。それで冒頭でキャベツはだいたい8分の1ぐらいにカットしたんですけど、これフライパンにね入れて蓋ができるサイズがだいたいこれぐらいなんですよ。そんなのもあってね、8分の1にしてます。本来だと半分とか、半分だとちょっと大きかったりすると4分の1カットぐらいにしてオーブンでね丸ごとこうじっくりとローストするんですけど、オーブンになってしまうとねやっぱり家庭にあるない問題が発生するので、フライパンでできるように8分の1にしてますね。何にしてもこう大きいサイズでまるっとねローストする、調理するっていうのはいいことがねたくさんありますからね。味が逃げづらかったり風味をより感じやすかったりと。ただ、調理に時間がかかったり、火がね正確に入らなかったりと、もちろんちょっと克服しなきゃいけないポイントもあるんで、そこら辺もねなるべく、分かりやすくやっていきたいと思います。まずは冷たい状態で、オリーブオイルをフライパンに引いて、でこのキャベツを引きます。そして下味の塩をして、中火からやや強火ぐらいで表面をこんがりとね焼いていきます。下味の塩は大事ですね。キャベツはやっぱりこう水っぽいんで味がねぼんやりしやすいんですよね。そんな理由もあるんで下味の塩はしっかりと決めておきます。そして片面がこんがりと焼けたらひっくり返してもう片方も焼いていきます。もちろん個体差あるんですけど、だいたい片面 2,3 分もあれば焼き色つくんじゃないですかね。でこの焼き色をねしっかりとつけるっていうのが大事ですね。キャベツは焼くとうまいですから、なんせねうまいですから。そしてバターを少量加えて蓋をしてだいたい 5,6 分ですかね、弱火でじっくりと火を入れました。これ芯の方をね軽くこう包丁とかで刺して、スッとね通れば火が入ってるんで、その確認は怠らないようにしましょう。それでもしまだ硬かったら、もう 2,3 分弱火でじっくりと火を加えます。でフライパンの端でですねオリーブオイル、今回はオリーブオイルとバター両方だったんですけどを溶かして、ニンニクで唐辛子ですね、香りを出していきます。それでイタリアンパセリもたっぷりと加えましょう。それで魚醤をほんの少量ですね、ほんの少量を加えて魚醤も軽くこう香りを出したら水を加えて
ここで油と水で少し乳化させていきます。といってもそこまで神経質になる必要はなくてですね、ちょっとドレッシングを作るようなそんなイメージですね。ニンニクとバター、あとオリーブオイル、これに対して少し水を加えて、あったかいドレッシングっていう感じですよね。今回はキャベツをフライパンに残したままソースを作っていってるんですけど、慣れない方はですね、キャベツをローストし終わったら一旦もう皿に盛り付けてしまって、ソースは単体で仕上げた方がやりやすいかもしれないです。どうしてもね、水分が足りなくなってきてしまう場合もあるんで、そしたら遠慮なく水を加えましょう。で、塩が足りなければ一塩するといった感じですね。というわけで盛り付けドレッセですね。そしてキャベツをねフライパンに残したままソースを仕上げていくもう一つのメリットは、キャベツにねもし火が入りきってなかったら火を入れながらソースを作るっていうね、2つ同時にやれるっていうところですかね。というわけで最後パセリと、黒胡椒を振って完成です。これは最高にうまい。なんならもうこれしかない。うまし。春キャベツの甘さとニンニクのうまみと唐辛子の辛さ、そして魚醤のね風味っていうのはまたいいっすね。もしね魚醤なかったら加えなくてもいいですし、ちょっと醤油垂らしたりとかでもねすごく相性いいんじゃないですかね。この外側がちょっとシャキシャキしてて内側がふわっと柔らかい、このねコントラストがまたね絶妙っすね。芯までうまい。白米欲しい。あとビール。というわけでキャベツのローストペペロンチーノ風でした。よかったらぜひ参考にしてみてください。それじゃあまた次回の動画でお会いしましょう。アビアント。